された後に最終面接をやられた方とかに、なんでこう自分を取ってくれたんですかみたいな話とかなんか聞けたこととかってあったんですか？聞けたことはありまして、はい、さっき申し上げたように個人的にはそんなに面接が得意な人間でもないんですけれども、もう面接会場にたどり着くとその待ってる時間の時から緊張した顔で座っているんですけれども、受かった後に聞いた、その会場にいた当時総務の現場責任の方から聞いたんですけれども、石原はもう面接会場入った段階でガチガチの顔してたからこいつは絶対受かんないなというふうにおっしゃられていて、その後部屋に入っていった後、それまでの面接バカと踏んだ経験が生きてきたのか、さっきまでおとなしく下向いてたような人間が面接会場ではなんか大きい声で少女漫画好きですみたいな話して会場もなんか笑いが起こってる感じだから、あ、こいつひょっとしてみたいなことを後で、はい、聞きました。新卒学生インターンの応募はプロフィール欄をチェック。